皆さん言語力高いですか？言語力って今の時代ものすごく重要になってきてますよね。特に経営者、組織マネージャーの皆さんはぜひ意識していただきたいと思います。皆さんこんにちは。企業の現場に入っても今日絶対達成させるコンサルタント、アタックセールスアソシエイツの横山です。余罪管理大学へようこそ。本日のテーマは、言語力がないマネージャーはなぜ部下を成長させられないのかです。皆さん、部下の方、社員の方々、成長させられてますか？部下育成悩んでるっていう上司の方々、マネージャーの方々、多いんじゃないかなというふうに思います。これっていう正解ないですよね。勝利の方程式もない。みんな手探り。みんな試行錯誤です。どうすればうまくいくかっていうのは、どんな世界においてもなかなか見つけられないですよね。でも、私たちはこのことを必ず知っておかなくてはならないです。それは、どうしたら失敗するかです。失敗の法則を頭の中に入れておくだけで、うまくいく可能性は高まっていくわけですよ。どうやったらうまくいくか、どうやったらうまくいくか、そればかり考えないということです。今回のテーマである言語力というのは本当に重要です。営業生産性を上げることももちろんですけども、一般的な仕事の効率、業務の生産性を上げる上でも極めて重要です。今回はなぜ言語力がないマネージャーは部下を育てることができないのか、その一点のみについてお話をしていきたいと思います。私たちアタックセールスアソシエイツは余罪管理という独自の営業マネジメント手法を使って営業目標を絶対達成させるコンサルティング会社です。余罪管理というのは目標の2倍の余罪をあらかじめ仕込んでおいて目標を絶対達成させる営業マネジメント手法です。余罪管理を言語化すると2つのキーワードがあって、目標の2倍ということと絶対達成、この二つですね。この余罪管理にご興味がある方、ぜひ概要欄をチェックしてください。余罪管理シートをはじめ、三つの資料、無料でダウンロードできます。それでは、行きましょう。なぜ言語力がないマネージャーは部下を成長させられないのか。それは、成功イメージを持たせることができないからですよ。私どもは絶対達成のコンサルタントです。秘訣は何ですか？と言ったら、すぐに言えます。それは、目標設定ですよ。どのように目標設定するのか、もうこれがものすごく重要なんですよ。もちろん売上目標はいくらいくらだ、利益目標はいくらいくらだ、それは簡単に言えるかもしれないんですけど、でも皆さんどうですか？この売上目標を達成させるために KSF KPI、 つまりキーサスファクターとキーパフォーマンスインジケーター、これ言語化うまくできますか？これが言語化できないと、その人を評価する上でも非常に難しくなりますよね。売上の目標が達成してるか達成しないかだけで評価はできませんよね。私は野球部の監督です。野球部の選手の皆さんにこう言いました。400メートルトラックを走れ、足腰を鍛えるんだ。そしたら分かりましたってなりますね。監督、400メートルトラックを走ります。いつまで走ればいいんでしょうか？どうなったら OK でしょうか？とにかく走るんだ、足腰が鍛えられるまで走るんだとか、私がよしと言うまで走るんだと監督が言ったら、野球部の選手たちはどう思うでしょうか？やってらんない、ならないですかね。なぜかイメージが湧かないんです。足腰が鍛えられるってどういうことなの？私がよしと言うまで、よしと言うまでっていうのはどういうことなの？わからないです。皆さんもそういうこと言ってないでしょうか？最近積極性が足りない。もっと積極的にいけ。主体性がないんだよ。危機感を感じられない。問題意識がないんだよ。特に君は当事者意識が欠けてる。もっと当事者意識を持てって前から言ってるじゃないかって言っても、当事者意識って何？積極的にやってるつもりだし、主体的にいろいろと挑戦してるつもりなんですけどと、まあ、言い返したくなりますよね。でも上司は、いやあれで主体的にやってるつもりなの？冗談じゃないよとか言い返したくなりますよね。私からすると、あんなものは主体的とは言わないんだよ。何が積極的なんだよ。あれで積極的だったら A 課長はどうなるんだ。こんなんでは全くよくわからないです。じゃあ A 課長みたいにやればいいってことですか？ A 課長のようにってどういうことなんだろう。イメージがわからない。私課長じゃないんですけど、入社してまだ2年目のただの営業ですってなると、どうしたらいいか、イメージがわからない。頭に思い描くことができないことって実現しようがないんですよ。ですから先ほどの400メートルトラックを走れという話で言うと、400メートルトラック10周走れ、ただし10周走るだけではなく、タイムは20分切るようにと言われたらイメージが湧きますね。20分切るか、結構なペースで走らないとまずいな。なので、例えばいい感じで企画書作ってくれとか、社長もうなるようなそんな提案書を作るんだよって言われても、あの社長がどういう提案書なんだと、言ってる
方は楽かもしれないんですけど、言われた方はイメージが湧かないとものすごくストレスがかかります。こちらの書籍、君が信頼されないのは話がずれてるだけなんだ。ここでかなり書きましたけども、猛烈確認をしっかりしていかなくちゃいけないわけですよね。お互いのイメージがしっかり合うまで事細かく確認していかないと、イメージ合わせ、つまり認識合わせができない。お互いがイメージ合えばいいわけです。先ほどの 400m トラック20分で走れというのは非常に分かりやすい例ですね。私がよく使うのは家の間取りです。施主さんと営業がいて、こんな感じの1階のイメージ、こんな感じの2階のイメージでいいですか。1階はリビングがあって、和室があって、で隣にトイレがあって、ダイニングキッチン、玄関はまあ東の方でいい感じですかね。とお風呂に近いところに階段があって、2階は夫婦の寝室、子供部屋が2つ、そして3畳の収納スペースがある。まあそんな感じですかね。非常に曖昧ですよ、ね、そんな感じでお願いしますって施主さん言いますか。きちんとした間取り、これを表現されている図があって、こと細かく聞きますよね。リビングの大きさはこう、向きはこう、リビングと和室がどこで接してるのか見て確認する。そこをきっちりやっておかないと後で大変なことになりますよね。そこまでやれとは言わないですけど、認識合わせをするためにはお互いの頭の中でイメージしているものがほとんど同じようになるまで粘り強くコミュニケーションしなくちゃいけないということです。ぜひ皆さん、こちらの書籍を参考にして猛烈確認を実施してください。うまいこと喋ろうとする言語力はコピーライターでない限り、もしくは SNS のインフルエンサーになりたいと思わない限りは必要ありません。粘り強く対話を繰り返す、猛烈確認をすればそれで OK です。今回の動画いかがだったでしょう。ぜひ皆さんにはこの余罪管理大学に入学していただきたいと思います。入学方法は簡単です。この YouTube チャンネルに登録するだけ。そしてこの動画参考になった、気に入ったという方はいいね、高評価ボタンもよろしくお願いします。また皆さんお会いしましょう。本日はありがとうございました。